YouTube、あ、春江先生さん、映っちゃって大丈夫ですか、YouTube 上げるけど。あ、いいっすよ。はい、ちゃんと、ちゃんとしますんで。俺カメラ持ってますから。あ、大丈夫大丈夫。なんか支えておきましょう。あ、大丈夫大丈夫。大丈夫ですか。はい、ちょっと。もし持つ場合は、持たなくてもいいけど、持つ場合は縦のままでお願いします。でも、そのままでも多分大丈夫。しない方がいいかな。下手に触らない方がいい。俺たちが触らない方がいいかも。なんかそのテーブルを。でもこれちょっと。はい。めっちゃ黄金比じゃない、でもこれ。すごい。大丈夫。なんで立ってられるのって感じじゃない。そういう職人なんですよ。忘れた頃にハンドパワーを送ってる人がいる。ハンドパワーを送ってる人がいる。ハンドパワーが今出てますけど、忘れた頃にジェットポイントにやってくるカリゴーです。こんばんは。こんばんは。昨日六本木の国立新美術館に行きまして、マティス展に行きまして。もういた。いた。話もしたいようなハレイさんとラーメンを朝まで食べながらマティスと語り合うということはありえないけれど、まあ、意外と初期作品を見ることがなかったので、初期の静物画ですね、なんだっけ、古びた本がアンバランスに積まれている机の上とか、あるいはハルモニアというオルガンみたいな楽器の椅子と背の高い桃色の二輪の花が生けられていて、ちょっと傾いてる感じの構図がさすがマティスはの才能を初期作品からも感じて、もう一つ意外だったのは、これ先月テレビでもやってると思うんですけど、晩年の集大成として南フランスのマティスの礼拝堂っていうのがありまして、それがですね、青と黄色に緑を、青と黄色と緑を加えた光がですね、またその礼拝堂が再現されてまして、なんかいい空間だったなーって、も今日はまた違った雰囲気のいい空間だったなーと思いますけど、そのマティスの晩年の思いが結集した礼拝堂には、そういう重苦しい礼拝堂ではなくて、生きる本年的な喜びみたいなものが、お母さんが抱いてる幼子から伝わってきました。そんなことを呼び覚ましてくれるマティスはさすがだなと思って、お知らせはちょちょっとやると、あ、その前にこれはマティスの、これが紙で印刷した、実物です。それ何でですか。ステンドグラスね。非常に逆じゃない。ビールを飲んでたらしいですね。それ羽根さんナイスだね、さすがね。今ちょっと画像確認したから。あ、本当よくすぐ分かんねえ。これがね、すごいね、光のコントラストが、南フランスに明日行ける人は行ってください。いい時間によって変わるってステンドグラスですね。それでまあお知らせとしては、これを見ながらお知らせ聞いても聞かなくても、ポエトリーはひらがな、サロンはカタカナ、ポエトリーさん朗読詩人のインタビューと朗読、そして僕のノートは、詩人の日々と美味しい読書、マティスについて語っていますので、よかったら見てみてくださいね。マティスさんとの対話という感じでね、詩集も来月出るんで、手応えをちょっと感じてるかもしれないので、手に取る方がいたら嬉しいです。なので昨日マティス店に行って、寿司三昧食べて、そんなしょっちゅう行ってないですよ。それはともかくマティスについて書いた詩は読まないで、何を言いたいんだよ。おい、あずさゆいじゃなくて、読みます。透明列車。私はいつも列車に乗っている。窓の外に雨降る夜、机の上の本を開く時も、うららかな日を浴びながら川辺の道を歩いて行く時も、僕はどこにいてもその列車の
中にいて叩くことという音のない音を聞いて未来圏への風は傍らをそっと吹きすぎる。どんなに思案しても明日は明日。透明列車に身を任せ私は今日も運ばれている。釣りの詩を読みます。釣りの詩は伊豆瀬マスリの影響で書きました。釣り人、川のほとりに一人立って遠くに投げた釣り糸を垂らす。すぐにお魚は釣れなくてもゆらゆら揺れる炎を胸にあたかも釣り針の餌に銀の魚が食らいついて竿のしなっているごとく僕は振る舞う。僕を演じる。今日の日のここの舞台を、今夜ゆでさんの言葉のライブを聞きました。僕が詩を読んでいるのは今こうして皆さんと空気を一緒に吸って詩を言葉を吐いて読んで吸って読んでいるのは魂のあの日の傷口が発酵する日を夢見たいから。どうも。忘れてる。忘れ物ありがとうございます。はい、ありがとうございました。よいしょ。どうも。取れなくてよかったです。ああこれ意外とね、いけないですよ。じゃあ、お仕事頑張って。